おはようございます。ラスカルでございます。本日はですね、僕がいつもお世話になっている慶昇軒さんっていうお店がね、いろんなお店とね今コラボメニューをやっておりまして、今回ね僕の大好きな高鍋さんとコラボするということで、事前に購入をさせていただきまして、こちらのメニューの紹介ができればと思います。で、そのコラボメニューの内容なんですが、まずこちらの慶昇軒さんが作った二郎系のスープに鷹の目さんのね自家製麺が合わさったメニューになるみたいで、今日はねめちゃくちゃ楽しみな回でございます。ということで、またね今日は二郎系のラーメン会になりますんで、ずるずる元気にすすっていきます。切っていくのはねニンニクだけなので、こちらを手っ取り早く刻んでいきます。ということで、ニンニクの方は完成と。はい、続いてもうお鍋の方は温まってるので、まずねもやしを茹でよう。もやしと、ほいほいほい、そしたらもやしをドンと、よし、こんなもんかな。もやしが終わったんで、早速スープを温めてまいります。よいしょ。はい、で早速ね麺を投入していきます。鷹の目さんの自家製麺はこんな感じですね。ふい、これをねいい感じに出ていきます。またこの鷹の目さんの麺がうめえんだ。ああ早く食いて。よし、じゃあそろそろ麺もいい感じですかね。麺揚げだ、麺揚げ。はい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 、やった。あっつ、よし、はい、で最後に盛り付けですね。スープの中にちょっとチャーシューが入ってるので、沈まないように先に麺を入れちゃいます。よし、結構ねスープの方がこう見ると乳化してるタイプですね。うん、うまそう。お、豚もめちゃめちゃ入ってる。これが最後と。はい、ちょっと豚を整えまして、箸で持つと崩れちゃうぐらい柔らかいよこれ。豚肉がめっちゃうまそうなんだけど。でここに野菜を、はい、最後にねこれ買ってきた卵を並べます。ってでニンニクと、うわうまいよこれ、絶対うまいよ。はい、ってことでこんな感じで完成でございます。早速ね、向こうの方で食べていきます。はい、ってことでね、完成してこちらの部屋へ移ってきました。めっちゃうまそう、もう食べよう、伸びちゃう。いただきます。まずはこのスープから。いいよ。あ、何これ、うんま、すごい乳化してるんですよ。トロトロで濃度もあって豚感が強いんですけど、ちゃんとね醤油がいて、うん、キリッとしてるんですよね、不思議と。そしたら、はい、見て、鷹の目さんの自家製麺を、あ、これうめえわ。ちょっと豚もこれ見て、この豚トロトロなの、プルプルで。やらっけー。
スープの系統はその鷹の目さんとやっぱ違うから、鷹の目さんの麺使っててもやっぱ全然印象が違くて、まあ、醤油感もあって、まあ、油感もねすごい強いので、麺の甘みとか香りがねすごい際立ってる。よっ、普段のね、鷹の目さんのやつだと、スープがね、結構骨感が強かったり、肉感も強いんですけど、今回のスープはその油感がすごく強いので、よりね、普段いただく鷹の目さんのラーメンよりもまろやかになってるし、かといって、軽症軒さんのグループのその二郎系の店舗に出してる二郎系ラーメンともまた全然違くて、これめちゃめちゃうまいよ。うまっ、またシャキシャキ野菜が合うわ、こりゃうめえぜ。これは間違いなく鬼だった方がいい。これをちょっとスープと一緒にうまいな。めっちゃ合う。うん、これね、買う方絶対にご飯は用意してください。めっちゃ美味しいですよこれ。卵、うん、あ、今日もうめえ。うん、ツナマヨのおにぎりも、うまい。そしたら一度一味も購入して、うわ、絶対合うもんなこれ。で、甘みがあるのでこういう辛みがちょっと加わることで後味もね締まってね、余計にねうまく感じるよ。絶対やって。うん、もうそろそろねこの子行かないとと思いまして、いやこれね、濃厚さが絶対合うと思うので、よっ、キリのクリームチーズ、これ入れてみよう。はい。ちょっと細かく、細かく。ちょっと麺と一緒に。よっ。あ、うん、まっ。またこの後味のさ、クリームチーズの風味、たまんないね。うん。
そしたらちょっとそろそろ生卵さんいっちゃいましょう。はい、うわうまそう。いや、あ絶対うまいやつですねこれは。うまい。やっぱいいな卵よ。結構ね、高野目さんのこの自家製麺が血入れがあるので、卵とかね、スープをねよく絡めてくれるんですよ。うん、うまくないわけがない。キリを追加で入れよう。はい、入れまして、でここにこの黒胡椒、いやこの入荷したスープにクリームチーズと黒胡椒って絶対合いますよね。絶対うまいもん。めちゃめちゃうまい、この組み合わせ。あ、汗がね、止まらない。熱い。いやでも残りもあともうちょっとだな。なくなっちゃう。結構ね、その油分とか濃度もね高い分、満足感がねかなり高い。これね結構お腹にくるよ。ちょっと最後の直前の小休憩にコーラを。うん、はい、そしたらこちらが最後の一口でございます。ごちそうさまでした。はい、ということで本日もね無事完食いたしまして、ちょっとねお片付けをしてから別撮りを撮っております。今回いただいたメニューなんですけれども、販売がね完全予約制となっておりまして、販売についてはね軽食系さんのオンラインショップと軽食系さんの一崎総本店の方でのお引き渡しのみとなるそうです。で予約の開始日なんですけれども、僕のねこの動画の公開日と同日にね予約販売が始まるそうですので、購入を検討されている方は軽食系さんのオンラインショップ、もしくは Twitter のね各店舗の公式アカウントがありますので、そちらをぜひご確認ください。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価お願いします。じゃあね。